どうもひろゆきです。ということで今回はですねジュエリーリフォーム入門編ということで、ジュエリーリフォームってものはまず何なのか。ジュエリーリフォームっていうのはですね、あの受け継いだ、まあ、代々受け継いだジュエリーだったり、思い出のジュエリー、壊れたジュエリー、あとは使わなくなったジュエリーとかをですね、まあ、今風に今の自分に合ったジュエリーに形を変えることをですね、まあ、ジュエリーリフォームと言うんですけれども、あのジュエリーリフォームのメリットとしてはですね、メインになる石だったりとか真珠だったりとかっていうのがお持ちのものを使うので、出来上がってるものを買うよりもお安く今風なジュエリーが手に入ると。あとはあの受け継いだものであったら元の持ち主のですね思い出だったりとか、あとは形見として受け継いだジュエリーをですね、まあ、今風にアレンジして、自分らしく作り変えられるっていうところもメリットの一つですね。で、あとは元々ジュエリーだった状態の土台になっている部分が、まあ、貴金属を、その日の金相場とかで引き取ってかかる費用からですね相殺して計算できるというところも、まあ、メリットの一つですね。で、あとはいっぱいこうジュエリーをお持ちの方なんていうのは、お金をかけてリフォームすべきなのかとか、あとは処分すべきなのかとか、まあ、本物だったり偽物だったりとか、まあ、そんなものもあるので、そういうのを忌憚のない意見をですね申し上げて判断をして、断捨離もできるっていうのがメリットなところでもありますね。うちのジュエリーリフォームは本当にあの商品をあのお買い上げになるよりもリフォームの件数の方が1年間の営業の中では件数はすごく多いんですね最近は。で、うちのリフォームのかかる金額の相場なんですけれども、まあ大体本当に安いところから、ちょっとハイジュエリーになったようなものもあるので、まあ、幅としては1万円から30万円ぐらいのところでできるっていうのもうちの金額設定の特色かなとも思います。で、ここからは入門編ということなので、まあ、1万円から、まあ、約5万円ぐらいとかで、まあ、あのジュエリーなかなか触れる機会がない方にもですね、まあ、お手頃な値段でねできる入門編というものが、じゃあどんなリフォームができるんだろうっていうのをいくつか例を挙げてご紹介できればなと思います。まずですね、一番リフォームの件数が多いのがですね、パールのネックレスをあの皆様お持ちな方が結構多いのですけれども、それをピアスだったりイヤリングだったりね、あのペンダントだったりステーションネックレスに変えていくんですけれども、パールのネックレスっていうのはネックレスなので貫通して穴が開いています。で、貫通しているので、例えばピアスにした時に貫通した穴がですね、真正面からこう見た時穴が見えないようにしなければいけないので、要は穴を下に向ければ真正面から見た時は穴が見えないので、そういうリフォームができます。まあ、なのでプラプラーンと垂れ下がってるね形のピアスだったりイヤリングだったり、あとはそれこそダラダラダラっとこう首一周パールじゃなくてですね、一つの、ね、真珠を使ってペンダントにしてあげたり、あとはステーションネックレスっつってこう飛び飛びのロングのこうチョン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 って飛んでったようなネックレスなんて作るのも軽やかになって、あとこう後ろでこう止める必要がなかったらかぶればいいっていうような状態にしておくと気軽につけられるんじゃないかなと思います。次がですね、パールのリング、これもお持ちの方が多くてですね、地金の量を多く使ったリングっていうのはやっぱり金額がかなりかかってしまうので、シンプルなデザインのなるべく華奢なリングなんていうのを作ってあげると、その1万円から5万円ぐらいの枠で収まるんじゃないかなというふうに思います。まあ、パールリングはちょっと先ほど話した両穴とはまた違って片方にしか穴が開いていないので、みんなから見える面っていうのが穴が見えないようになっているのでね、パールのリングをまたパールのリングにしてあげたり、まあ、それこそペンダントにまたしてあげたりとかっていうようなことが考えられます。次がですね、一粒石、まあ、一粒石っていうのはまあどんなのかっていうと、まあ、もちろんダイヤもそうですし、サファイアだったりルビーだったりをまたリングに変えようっていうといろんなデザインもあるので、ちょっと入門編で話すにはちょっと高度な話になるので、基本的にリフォームでお金がかからないのはペンダントなんですね。なのであのペンダントにしてあげられるようなちっちゃい石とかだったらペンダントにリフォームするのがかなりいいんじゃないかなと思います。あとはですね、なるべく華奢なリング、すごい細いリングがうちもあるんですけれども、そんなリングにしてあげるとすごく可愛いです。で、まあ、重ね付けなんかしちゃったりしてとてもおしゃれで華奢で品のある可憐なリングができるかなというふうに思います。で、あとはお母様とかおばあ様とかからいただいたリングっていうのをですね、サイズが大きかったりとかするのでサイズを直してお母様がつけていた指ではないところにつけてあげたり、あとは思い切ってちっちゃくして小指のリングにしてあげたりとかですね、まあ、はめる指を変えてあげるのもまた一つのリフォームの手段の一つではあります。
ここからはねちょっと豆知識なんですけれども、パールのですね本物と偽物の見分け方、例えば今僕がお話をして、パールネックレスがお手元にあったら試していただきたい、パールのピアスがあったりしたら試していただきたいんですけれども、パールとパール同士をですねこう擦り合わせるんですね。軽く擦り合わせるとザラザラっていう感覚が得られるものは本物のパールです。でもう何にもこういくら擦ってもザラザラ感がない、ツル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 ってなってるものは基本的にはもうそれは偽物ですね、イミテーションパールですね。じゃあ偽物だから使い道がないじゃないとか、つけてる意味ないじゃないっていうのもまたそれもちょっと生かすところがありまして、パールっていうのは酸に弱いんですね、酸性のものに弱いので、つまり人間の汗に弱いので、パールのネックレスなんかはこう肌に沿っているものなので、使った後はクロスで拭いてあげないとちょっと変色していきやすいものなんですけれども、夏なんかにもパールのネックレスをつけたいという方は1本イミテーション持っていると、夏用のパールネックレスっていうことでイミテーションを持っておくのも、パールのネックレスを生かす方法ではあります。なので使い分けっていうものをねしていただいていいんじゃないかなと思います。で、あとはですね、地金の刻印の見分け方なんですけれども、リングだったりピアスだったりジュエリーとされるものはだいたいどこかに金の種類が刻印されています。ちょっとルーペとかがないともしかしたら見えないかもしれないんですけれども、かなりちっちゃく刻印されています。リングだったらリングの内側、ピアスだったら針の側面に書いてあったりですね、あとはネックレスだったらつまんでこう引っ掛ける部分、じっくり見ていただければ地金の刻印が書いてあります。例えば K18 とか K14 とか K18 ホワイトゴールド、 K14 ホワイトゴールド、プラチナだったら PT900、850とかっていうのが必ず書いてあります。でシルバーっていうのが925って書いてあるものはシルバーです。で SV って書いてるのもシルバーだし、あとはスターリングとか書いてあるのもシルバーですね。なので自分の持っているものが地金が何なのかなっていうのをよく把握しておくのも結構大事ですね。もちろんお持ちいただければ僕らが見分けるので、別にそこまで真剣に見なくてもいいんですけれども、入門編今回これで説明終わりますけれども、ジュエリーっていうのはこうやっぱりちょっと金額の高いものなので、敷居が高く感じている方がいらっしゃるかなと思うんですけれども、まずはね商品を買うっていうよりもお持ちのものを整理するっていうことがかなりジュエリーを始めるにはいいきっかけになるんじゃないかなと思います。なので、お母様だったりご家族の方で誰か何か持ってないなんていうのもありなんじゃないですかね。それをリフォームして自分の今風の形に変えていくっていうのがリフォームのいいところかなと思います。ジュエリーの本当にいいところはですね、何年経っても時代に合わせて形を変えられるっていうところがジュエリーのすごいいいところなのでですね、ぜひお持ちになっているものを一度ご確認いただければと思います。なのでジュエリーはね少しの変化でですね毎日の気分を大きく変えられるっていうのがジュエリーリフォームかなというふうに思います。いくつか自分のお持ちになったものを整理して、一度ご来店いただければと思います。ということで1万円から5万円でできるリフォーム入門編でした。ではバイ。